初めましての方もご常連の皆様も、 IT ジャーナリストの宮脇敦史です。よろしくお願いします。この番組の YouTube での初回配信は令和3年9月30日を予定しております。つまり明日から緊急事態宣言が解除される。日常が戻ってくるんです。東京都に限れば令和3年に入った今年になってから緊急事態宣言もなければ、まん延防止等重点措置、いわゆるまん防がなかった普通の日常というのはわずか28日しかなかったんです。その理由は新型コロコロ、この番組的にニュータイプですが、本当にそれだけなんでしょうか。また新型コロコロニュータイプというその始まりはまさに未知の未知、わからないことだらけでした。ただ当初から分かっていたことは、どうやら2週間に1回は変異的なみたいなっぽいものが起こるということです。だから初期の対策の中には今もまだ通じるものもあれば、もはや通じなくなっていることもあります。一方、今我が方には1年8ヶ月の経験があります。加えてワクチンと治療薬という武器もゲットだぜとしております。これらを踏まえた時、間もなく第100代総理大臣となられる新政権には新しい政策が求められ、その時必要になるのは新しいおニューな分科会ではないでしょうか。これまでの経験を踏まえた時に、今までの政府分科会のあり方というものはもう一定の役割を果たされ、それどころか今日本社会の足かせになっているんではないかと、白が言っておりました。具体的には政府分科会尾身茂会長はかつての SARS 対策に当たったということもあり、その要職に就かれました。そして当初の方針も説明もそれなりに理にかなったものでした。ハンマー&ダンスに代表されます。しかし今はどうでしょうか。とりわけ第5波が急速に収束に向かった理由を政府分科会の意見をまとめ、西村康稔経済再生担当大臣が発表した10の減少要因を見ると、疑惑がズドゴー。令和3年9月28日、名古屋 CBC が制作し、全国的には TBS が配信しております昼下がりのワイドショー「ゴゴスマン」にて、西村担当大臣が発表した10の減少要因というものを手短にまとめてくれていたので、そちらより紹介します。1、感染対策の定着。2、夜間の人流約3割減。3、出勤者が去年より5から10% 低い。4、活発な活動が集中する時期が過ぎた。5、情報効果によって行動が慎重に。6、ワクチン効果。7、検査数の増加。8、無症状の感染者減少の可能性。9、季節変動。10、夏の長雨による活動消費の低下だって。もちろん、新規陽性者の急激な減少には複合的な理由があることは間違いありません。しかし、これは統計の用語で言うとこの三段重効果で、平たく言えば、下手な鉄砲をバンバン撃っちゃ当たるという話です。とりわけ9と10に至っては政府に専門家の立場でアドバイスする内容でしょうか。なぜなら季節変動で新規陽性者が減るのであれば、その反対、今時で言うならば真逆の季節変動が起これば、感染拡大がうっかり確率変動に入ってしまうかもしれないということになるからです。経営コンサルタントや広告代理店には無敵の言い訳というものがあります。例えば何かのイベントを仕掛けてお客様がうっしっしーと入った時は、自らの仕掛けあるいはアドバイスが良かったんだと自慢し、お客様に恩を売りつけます。一方、お客様の入りが悪かった時、イベントが不発だった時はこう言います。お天気が悪かったんですかね。これ晴れでも雨でも曇りでも使えるんです。まずお天気が良かった、晴れた時、天気が良かったんでみんな遠出されたんじゃないでしょうか。続けて雨の日は、お足元が悪いのでお客様外出するのをためらったんじゃないでしょうか。最後に曇りの日、天気がはっきりしないからみんな外出を控えたんじゃないでしょうか。そもそも論で広告代理店は広告を作るのが苦手という説があります。広告代理店が本当に効果の高い広告を作る技術があるのであれば、テレビ CM は
広告代理店の CM で埋め尽くされていなければ話の辻褄が合いません。しかしテレビ CM が広告代理店の CM で埋め尽くされたということはありません。これ政府分科会に通じるという疑惑がドポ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 ド。政府分科会の尾身茂会長はその前身である政府専門家会議において新しい生活様式を掲げ、それを国民に押し付けました。その新しい生活様式の中にはリモートワークがありました。果たして頻繁に開催されている政府専門家会議、リモートワークは徹底されていたでしょうか。ニュースやワイドショーの報道レベルながら、尾身茂会長はテレビカメラの前に出続けていたような気がします。また先ほどの10の減少要因のうち、2の夜間の人流約3割減にして3の3出勤者去年より5から10% 低いにしても分半ものです。分半ものとは馬鹿を多いでないよという話だということです。令和3年8月12日、つまりはお盆さんのお休みに入る前、尾身茂会長はこんなお話をされていたと、テレビ朝日スーパー J チャンネルのサイトよりお話をピックアップして紹介します。人々に人流を抑制してもらうために国や自治体はもっとやるべきことを汗をかいてやっていただきたい。続けて、昼夜を問わず東京都における人流を今回の緊急事態措置開始直前の7月前半の約5割にする必要があるとのこと。国や自治体にもっと汗をかけと命令し、人流の5割を止めろとおっしゃっていたのが政府分科会であり尾身茂会長だということです。ところが結果はと言いますと、夜間は3割、昼間は5から10% で減少しちゃったんです。広告代理店のお天気の言い訳というのは、いわばポンとコツな広告代理店の言うことを、その通りと鵜呑みにしてしまったスポンサー様が無駄金、いわばお金をドブにトボトボトボって捨てただけということもできますが、政府分科会の提言というのは日本中に大ダメージを与えたんです。いわば鍵括弧付きの罪の重さが違うんです。この一時をもってももはやお釣りが出るほどだと思うのですが、緊急事態宣言の解除にあたり特措法を持ち出したのが政府分科会尾身茂会長です。いわく特措法による時短要請の継続で、政府も残念ながら現時点でこれに従っております。ただこの特措法の乱用について、だがちょっと待ってほしいとバカに異論反論オブジェクションを唱えたのがファクトチェックイニシアティブでおなじみの柳井仁文さんです。ヤフーニュースに次の見出しの記事を投稿しておりました。全面解除後の時短要請は脱法的、横大道経大教授、強制力のないことの周知を。記事をざっくりと要約すると、時短要請というのは緊急事態宣言に紐付けられているとのこと。実際に今年の2月に特措法を改正するにあたり、審議の場で西村康稔経済再生担当大臣が休業要請はできないと答弁されていたようです。だから特措法によっての時短要請というのは違法だとまでは言うかは微妙なんですけれど、少なくとも脱法的だと記事は指摘し、それを政府分科会が求めているということになります。白がこう言ってます。何様だ。もしかして、もしかすると法律を超えた存在になっているかもしれないというんです。もちろん提言の一つだと言ってしまえばそれまでなのかもしれません。しかしその提言が実に偏っているということが、令和3年9月25日のテレビ朝日朝まで生テレビでポロリと明らかにされてしまいました。パネリストとして出演されていたお一人が経済の専門家として招聘されている小林慶一郎先生でした。どうやら緊急事態宣言が解除されるというテーマでの議論だったようなのですが、意見を求められた小林慶一郎さんは唐突に子どもの自殺が増えていますという話を切り出しました。この朝生という番組は司会を務めるジャーナリストの田原総一郎さんがふごふごと指を指していて、まあつまりは彼の気分次第で展開されるので、その話はなんだかすぐに引き取られたのですが、次の発言機会を小林慶一郎先生が与えられた時に、やはり政府分科会への疑惑がちょっとガーン。小林慶一郎さんが子どもの悲しみに唐突に触れた理由について語りました。いわく新型コロコロニュータイプって番組放送時点で1万7000人の悲しみに遭いました。
ただこの多くが人生の大ベテランの先輩たちでした。一方、昨年自殺者は4000人を超え、この多くが若者だったというんです。これらの悲しみにおいて、平均寿命から永眠した年齢を引いた時に、残されるのが、まあ、いわば平均余命となります。片や1万7000の悲しみで、片や4000の悲しみですが、これらの平均余命の合算値は果たしてどちらが多いか。つまり、日本社会の参加者として、この地上にいる時間はどちらが長いのか。計算上の話と言ってしまえばそれまでですが、現実を測るには、やはり数字に頼るしかありません。そして小林圭一郎さん、この話をするのに、子供の悲しみの話をして、こうした悲しみが増えないようにするためには、経済対策に加えて、学校の再開など、こうした議論が必要なんじゃないか。まあ、このようなお話をされておりました。こうしたアプローチに対して、政府分科会の感染症の専門家の皆さんは、そういうことは経済で話し合えばよろしいんじゃないでしょうか、的なみたいなっぽいご回答をされていたようです。いわば、ピッピとばかりに門前払いだったと。これは小林圭一郎さんのお話ぶりからの私の個人の感想です、という話です。つまり、現在の政府分科会は感染症のみを見ているということになります。人はパンのみて生きるにあらずと言いますが、人はニュータイプにのみ怯えて暮らしているわけじゃありません。お仕事ができなければパクパク食べるものにも困って、最終的には多肥ってしまいます。一時的に国が給付金などで助けたとしても、経済が回らなければやっぱり日本国が多肥ってしまいます。こうした現実を見たときに、仮に今の政府分科会が感染症だけを見ているのであれば、感染症の専門家の分科会の皆さんの見ているその先にあるのは、とにかくコロコロが大変、コロコロのためならば日本社会がどうだろうかというよりね、今の体制だと、うっしっし、病床を作って、うっしっし、ボロボケ、これ超美味しくて、さらにその果てに、日本破壊からのコロコロ革命。と、これが冗談でなかったらおっかない話です。そしてすでに様々な結論が出ております。令和3年6月3日の朝日新聞の記事の一部を紹介します。尾身氏は2日にも国会で、普通はオリンピック開催はない、パンデミックで、と指摘。しかし、いわゆる第5波がピークアウトになったのは8月13日あたりという説が出ております。その2週間前は、まさに東京オリンピックゲームス、素晴らしい、という開催真っ最中でした。ならば、東京オリンピックゲームスのテレビ観戦が感染収束に役立ったという話が出てもおかしくないのですが、先ほどの10の減少要因の中に東京オリンピックゲームスは、なかった、なかった。マジで?なんです。なお、9月28日にオリパラ組織委員会が発表したオリパラ関係者の PCR 陽性率は 0.03% でした。はてさて、緊急事態宣言が解除されます。令和3年においてはわずか28日しかなかった、もはやレアものの日常を取り戻すために、今のありようでの政府分科会が消えた、消えた、やったーとなる頃、新しい第100代総理大臣に期待してしまう今日この頃でございます。まずは菅総理大臣、お疲れ様でございました。そしてありがとうございました。というわけで、新しい日常も正しく恐れて、みんなで頑張っていきましょい。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録もよろしくお願いします。今回の番組をお楽しみいただけたのならば、いいねをクリックしていただけると嬉しいです。言いたいことを言いまくってるメルマガ版の方にも遊びに来てください。こちら有料版になっておりますが、私の自由な言論、表現活動を助けていただいております。いつも応援ありがとうございます。より良き表現空間のため、フィードバックよろしくお願いします。それではまたの機会もお付き合いいただければ幸いです。最後にワンコのコーナーでお別れです。バイバイ。
解雇安倍晋三完全勝利説というものが何にモルゲッソよって答えたんですが、モルゲッソよかって紹介した赤が勝ち、羽生くんすごい、宇野くんすごい、日本別にすごくない。だってあなたに会えたからと。番組を最後の最後までご覧いただいた皆さん、突然ですがじゃんけん大、いやちゃんじゃんけんじゃんけんチョキ、私がチョキなのでグーを出したあなた、グッジョブ、おめでとうございます。私と同じチョキを出したあなた、違いますね、あなたと私で123のトリプルピース、そしてパーを出したあなた、さよならさよならさよなら、淀川長春かーい。それでは本当のバイバイ。